この町は僕らの短い永遠を知っていた。山田くん、若草さん、僕の秘密の宝物を教えてあげる。幾千万も灯る年の明かりが生み出す闇に隠れた汚れた川と汚れた僕らと。山田くんは死んでないと人を好きになれない。駒場図書館を後に君が絵を描く原宿へ行くしばし君を消費する僕と消費される僕をからかう。僕らの愛は知っていた平坦な戦場を。リバーズエッジ。